はい、おはようございます。ラスカルでございます。本日はですね、秋葉原にございます秋葉原肉寿司さんにお邪魔しております。というのもこちらのお店ね、ちょっとね、僕も仲良くさせていただいている月日さんっていうラーメン屋さんの長谷川さんとね、お友達ということでご紹介いただいて、今回は、この肉寿司さんで行われている食べ放題のメニュープラスね、一品物を付け加えたこれ、ね、特別なね、こうセットというか、すごいんですけど、目の前がちょっと今のあるところでこれ150巻、今150巻あるらしいですよ、肉寿司がプラスアルファで、この後ね10巻の中の特別な、肉寿司があるということで、今回はね合計160巻、ご用意いただいたそうです。見えるかな、これ見えてるよね、見えてるかな、これすごくないで、まあもちろんね、こういうご時世なので一緒には来てるんですけれども、こう対面にね座って食べるわけではなくて、ちょっと別の席で長谷川さんの方は食べて、コロナ的なね部分をちょっと配慮しながら、今回はねこのテーブル席でいただいていこうと思います。はい、じゃあすいません、お先にいただきます。とりあえず赤身からかな、見えるかな、こちら赤身でございます。うまっ、うまい、うめえ、うん、うん、あ、うまいやっぱり赤身でもその肉の部分っていうんですか、その赤身の部分が全然牛とは違って、臭みもないですね、全く。漬けでございます。うます、うめえ、うめえ、これ丼で食いたいですね絶対うまい。続いて、これ炙りですね。炙りでございます。あ、また違うわ、普通の赤身と。で、今回はね、肉寿司でいただいてるんですけど、馬肉の刺身とかもあるんで、お酒ね、飲む際には本当ご飯抜きとかでも馬肉を味わえるメニューたくさんあるんで、これぜひね、来てみてください。そしてこれ、青唐辛子かなんかの漬けのやつみたいですね。こんな感じですね。あ、これうまっ。ピリッとした程度の辛みなんで、辛いのがね、苦手な人でも食べれると思う。うまっ。うわ、飲みたい酒飲みたいニクのネギトロって僕初めて食うんですけど、食べたことない。これネギトロでございます。油もうまいですね。でもやっぱり油の部分でも全くね臭みないです、これ。油が多分溶けやすいんですかね、牛とかに比べると。そうですね、多分融点が低いのか、口に入れると臭みがなくて油が溶けるんで、白子とか食べてるような溶け方しますね、このネギトロなんかは。めちゃめちゃうまい。フォアグラの軍艦でございます。これやばいですね。やばいですね。これ一番酒ですね。あ、そうですね、うん。日本酒とこのフォアグラの、うん、日本酒やばいですね、これ。うん、こちらが中トロかな？はい、違う。はい。あ、赤身と全然違うわ、でも。香りは中トロの方がなんか赤身っぽい香りしますね。で、食感がね、また全然違うので、これ食べ比べても面白いかもしれない。で、160回はきついな、これ。白飛びしちゃうかもしれないけど、縦紙ですね。
お、うまいけど重い。すごい。やっぱ脂っぽい方に行っても全然臭みはないですね、馬って。止まってる。どっからですか。どっからだ。どっからだ、これ。どっからですか。ハモですね。これも燻製かなんかしてるんですよ。そうです、うん、今ね、ちょっとこの寿司こんな感じで食べ進めたんですけど、結構ね、お腹に溜まってきてるんですよ。160貫を全部食べるとバトル的な感じになりそうなので、枠の方のお寿司については、まあ、テイクアウトの形でね、ちょっと詰めていただいて、これ以外のね、その食べ放題ではない特別なね、10貫用意したみたいなんで、そちらをちょっと先にね、食べていこうと思います。はい、ということでね、こちら側の特別にご用意いただきましたもんね、和牛の炙りになっております。やっばこれ。うまそう。ありがとうございます。交換ですね、こちらは炙ってあるんですが、はい、お願いください。はい、うまそう。うん、うまっ。肉柔らかっ。説明することないっす、これは。もううまいよ、もう俺、もう見ての通りね、うまい。これ通常の頼んだ際は目の前で炙る感じなんですか。そうですね、テラスの席と店内の席があるんですけど、テラスだと片方ちくなので炙れない、こっちの店内の席だとお客さんの目の前で炙る。これ飲んでる時やってくれたら結構テンション上がりますよね、目の前で。ハイボール飲みて。スッキリしたいですよね。うん。うん。でっどういうこと。じゃあ刺したのですね、はい、今から洗っていただきます。こちらは当店名物のサシトロですね。サシトロ、はい、国産牛のリブロースのお肉を使用してますね。でこちら岩塩とブラックペッパーでお味付いてます。お好みの薬味と一緒にお召し上がりください。はい、この辺の脂身の部分ですね、わさびつけて食べていただくとさっぱりして美味しいですね、うん、はい、完成ですね。ありがとうございます。こちらもお皿熱いんで気をつけてください、はい、でこちらがね、サシトロってやつだそうです。どうやって食べたらいいの。一口じゃないし。一口で食べるお客さんも結構います、ね、あ、じゃあ全部乗っけて一口。これ一口でいけるんですか。これ一口いけるかな。うわ、すごい。食べるんだ。これ絶対一口じゃない。絶対これ一口じゃない。これダメダメ。あ、でもお肉柔らかいや、油が溶けますね。これうまい。残ってるものに関しては、まあ、こんな感じでね、まあ、全部、詰めて今日はね持って帰って食べようと思います。ということで、本日もごちそうさまでした。あ、はい、ということでね、ただいま、用意いただいたねこの肉寿司いろいろ食べてきたんですけれども、どの部位もめちゃめちゃうまいです。まず馬とで牛に鶏と鴨と、まあ、各種ね、いろんな部位の、お肉いただいてきたんですけど、まあ、もちろんね、お肉によってもいいところ全然違うので、ぜひね、皆さんもここ、肉寿司さん食べに来てね、いろんな部位注文して食べ比べしてみるととても面白いと思います。はい、ということで本日もご視聴ありがとうございました。この動画が良かったと思ったらチャンネル登録、コメント、高評価お願いします。じゃあね。